こんにちは、皆さん。また会いますね。皆さん、今、電磁気どうですか？よかった。皆さん、今、私はまた話したいです。日本語が利用したく話します。聞いてくださいね。じゃあ、始めます。私は毎朝8時に起きます。朝ごはんはいつも紅茶を飲みます。飲んでからバイクで事務所へ行きます。働きて9時から17時30分までです。17時30分に家へ帰って18時に家へ帰ります。行って浴びて晩ご飯を食べます。終わってから浴びて晩ご飯を食べて日本語の言葉を飲みます。22時に寝に行きます。土曜日と日曜日は事務所が休みます。土曜日と日曜日はどこも行きません。うちへ休みます。ありがとうございます。ありがとうございました。じゃあ、また明日ね。